今度は水上村っていうところに入っていきます。群馬県ではなく山本熊本県内のにあるみなかみっていうものかな。ちょっと今見えなかったな。そして湯の前町にたどり着いて駅に到着します。球磨川鉄道という路線がですね、部分営業してまして、橋がね、人吉駅の方に行くとね、壊れていて、そっちの方まで行かないんですけどね、まあ途中までね、臨行することにしたんですね。錦町か。この駅までしかこの列車は動いておりません。人吉温泉行きという表示が出てますけどね、人吉の駅が人吉温泉駅なんですけどね、この先が線路がない状態、橋がね壊れてるんですよね。他の路線と連絡のできない中途半端な盲腸線の盲腸線っていう感じになっています。盲腸線のね、盲腸だけが残ってるみたいな。で、川を渡っていくとですね、壊れた橋が見えるんですね。そしてまたね、相田村をちょっと通っていって、また人吉のね、インターチェンジの方に向かっていくんです。コンビニ、ローソンのチキン。まあ、時間が合わなくてね、すごいここ待ったんですね。これ明るいですけども、ちょっと夕暮れ時になるまでね、ずっとね、バス停で待ってですね、暗くなってから帰るみたいなね。宮崎行きとかね、熊本市内に行くやつとかね、バンバンバスが来たんですけどね、鹿児島行きはなかなか来なかったですね。まあ予約はしたんですけどね。真っ暗になってる中、高速バス運行しながら鹿児島市内を目指しておりましたね。まあ宮崎に行ってもよかったかなって思いますけどね。中央駅の前を通って天文館のところまでね、バスで移動しましたね。そんな感じですね。